けていてもいいことなどないのではないでしょうか。先月もニュースでありました、北海道から漁に出た船が拿捕され、ロシアへと連行されました。ロシアと日本の間で約束が交わされましたが、権益はしないという約束をしたにもかかわらず、原発という名目で日本船舶に乗り込み、漁獲量などを調べてロシアへ強制連行しているのが現実であります。終戦間際にも約束を破られ、今なお約束を破り続ける、そんなロシアと果たして国交を続けていていいのでしょうか。以前国際フォーラムでプーチン大統領は安倍総理に言いました。無条件平和条約を締結しようと。そんなことは絶対あってはならないのです。しかしその時安倍総理は特にこれといって抗議もせず、その場がお開きになりました。国の一国の主がそこで抗議しなければ誰が抗議するのでしょうか。今現在そんな頼りのない安心な総理大臣をしてあります。なので